どうも、こんばんは、エヌメです。今回は東京グルリインボーク、占領戦お疲れ様でした。またグル側が、勝利してましたね。ということで今回は、スペシャルガシャリバイバルで有馬騎将が来ています。無敗有馬ですね。これは1年前にまだリニューアルがされる前に映画公開記念として、登場した、ぶっ壊れ性能の有馬なんですけど、僕持ってないんですよこいつで。リニューアルをしてからはどうなんだろう、性能的に持ってないし使ったことがフレンドでしかもリニューアル前でしかないんで、実際ちょっと強さどうなのか判断つかないんですけど、これ確定麻痺だったかな。スキル1が敵単体攻撃力 1.5 倍の10連ダメージを与え4ターン麻痺状態にする。多分これ確定なのかな。で、スキル2が、覚醒ですね。下スライドで覚醒するやつは攻撃2倍でスキルゲージ量が2倍になる。かなり溜まりやすいんですかね。で、スキル、状態になった状態のスキルが敵前衛攻撃力、前衛に変わって単体から前衛に変わるんですね、これ。敵単体から、覚醒後は前衛に変わって 1.5 倍の8連ダメージ。で、超高火力戦3ターン麻痺状態。でも武器耐久値を削ることがこのゲームではかなり重要なんですけど、どうなんだろう、前衛か。前衛って正味勝てないめちゃくちゃ強い敵が出てくるイベントって今ないじゃないですか。前衛に3人とかいる状態ので、勝てないとしたら駆逐とか最強降臨の単体の敵なんですよね。だから前衛にどうなんだ、しかも武器耐久値削るわけでもない、どうなんですかね。ただ攻撃力は高いのかな、 1.5 倍の8連だからな。どうなんだろう、ちょっと持ってる方強いのかどうか教えていただきたいんですが、というわけで今回は10連だけ引いていこうかと思います。はい、せっかくなんでね。まあ、前回のリニューアルする前の性能だったらここで多分最終ステップまで回してると思うんですけど、いかんせんリニューアルしてから分かんない、よく俺自身使ったことないか分かんない。リニューアルしてからフレンドのキャラを使えるっていうことがなくなったんで、あ、このキャラ強いなみたいなのが判断つかない。おいおい、だからって SR だけでいいってことはないんですよ。だからってね、 SR だけ出てればいいみたいな。次の占領戦いつから始まるか見てないんですけど、まあ普通に来週からですよね、今まで通り行くなら。ということで無敗のグル捜査官有馬騎将、グルカルでいう断罪有馬ですね。懐かしいなこれ。俺何だったっけ、どっか東京かな、どっかにんかで行ってて帰ってきた瞬間引けたみたいな動画を上げたような気がするんですけど、はい、なんか向こうでちょろっと引いてみたいな、何だったかなあれ。まあいいや、とりあえずそっちの方も、気になった方は見てください。というわけでお疲れ様でした。また次回の実況動画でお会いしましょう。